YouTube をご覧の皆様、こんばんは。こんばんは。クレイジーアーミーです。アーミーです。今日はお風呂なんですけれども、このジェリーバッカラチェニ、これ何かっていうと、お風呂の湯船にこういう粉を入れてゼリーになるということで、イギリスで大人気のね、おもちゃみたいなんで、これでちょっとなんか日本に上陸したみたいで、ちょっとやってみたいと思います。ステップ1、バフをバフしていきます。バフバフバフ。おお、なんか緑だ。お、匂いがすごいね。マジ？なんか入浴剤的な？なんかね、アメリカのグミの匂いがする。プチプチしてきた。プチプチ。なんかプチプチしてる、すごい。わかるかな？わかる？この手についてる。コラーゲンみたいな。本当だ。コラーゲンみたいな。それなりに水が全体的にそんな感じになってる。全部こんな感じ。どこ触っても。なんかあれみたい。お下劣。お下品。すごい。わかる？これ伝わるかな？動画で。これね、あれだね。本当だ。ジェリー。なんかコラーゲンっぽい。本当だ。これ。全体的にね、ゼリーです。子供好きだろうね、これ。そうだね。なんか食べ物のプルンとしたゼリーの感じじゃない。プルプルの入った飲み物って感じだよね。すごいわ、これ。このまま流すとね、みんな大変なことになるから。このステップ2のね、青い粉が入ってるんで、必ずこれを湯船の中に入れて、必ずね、このゼリーになったやつを溶かしてからじゃないと、湯船の水を流さないの。そう、それだけちょっと注意ポイントだね。商品に点数つけるとしたら、辛口でいくとね、辛口でいくと38点。38。辛口だね。それ100点満点でしょ。ゼリーって書いてあるのにね、ゼリーっぽくはない。なるほどね。コラーゲンっぽいところが、多分ゼリーって書いてあったら、みんなこうスプーンで食べるああいうゼリー、固まるようなスライムみたいな、そう、プルンとしたようなゼリーを想像して買うかなと思うんだけど、ちょっと全然違うから、コラーゲンっぽいから。そうだね。38点。38点で、了解です。で、今日のところはジェリーバフで終わります。ありがとうございました。